最高裁判所でございます。あ、すいません、ちょっとお聞きしたいことがあるんですけど。はい。家庭裁判所の運用についてちょっと聞きたいんですけど。最高裁でお尋ねされたいということですか？さっき法務省に、まあ、どこにこれ聞けばいいのか分かんなくて、法務省にさっきかけたら、はい、なんかこっちに聞いてくれみたいなことを言われて、電話番号を教わったということですね。はい、失礼しました。はい。お電話代わりました、広報課です。あ、すいません、いつもお世話になります。はい、私、NPO 法人、子どもの人権を守る会代表の新田と申します。はい、お世話になります。お世話になります。ちょっとね、聞きたいことがありまして、はい、家庭裁判所の運用について聞きたいことがあったんですけど、ちょっとどこに電話していいか分かんなくて、で法務省に聞いたら、ここにかけてくれっていうことだったんですけど、はい、大丈夫でしょうか。はい、どのような内容がありますでしょうか。ですね、まあ、ここ最近ですね、新聞の方に、はい、よく載っているんですけど、はい、子供、まあ、親子の面会っていうのが、はい、コロナの影響でできなくなっているっていう記事をよく見るんですよ。はい。はい。で、まあ、調べてみると、その、調停とか、面会交流の調停とか、そういったものが延期されているとか、まあ、はい、期日が延期されているとか、中止になっているとか、はい。はい。そういう理由がある。それから、もうそういう取り決めがされているにもかかわらず、はい、コロナのリスクがあるからといって、子供をこう、はい、離婚して離れている方の親に会わせないみたいなことが横行していると。そういう例があるという新聞記事に、出ているのは拝見したことがありますが。あ、ありますか。はい。ああ、じゃあそれ、まあ事実だということですよね。新聞報道を拝見してますので。まあまあまあ、それがまあ事実だとすれば、そういうことが起こっているということだと思うんですけども、はい、調停とかが延期になってるっていうのは事実なんですか？各庁で、はい、もともと期日っていうのが裁判官が、はい、決めているものですので、はい、各庁の裁判官で、今のこのコロナの状況ですかね、はい、人の移動を制限するとか、はい、自粛を求めてますよね、はい、政府の方とか各都道府県知事の方で、はい、そういった状況を踏まえて、はい、期日を開くか開かないか、はい、っていうのを決めておりますので、その何だろう、その地域を裁判官が決めているってことですか？地域の実情に応じて期日を開くか開かないというのは具体的に個別事件を扱う裁判官の方で決めております。ああ、そこの裁判官の判断ということですね。はい、ああ、なるほどなるほど。まあそう、まあそれはちょっと分かったんですけど、はい。それにしてもね、その親子がただ会うっていうことに対して、そのコロナのリスクってないと思うんですよ、今。学校も行ってないわけだし。はい。うん。で、ね、仕事ない人もいれば、ちゃんとね、仕事やってても、対策がね、もう徹底的にやられてるので。まあ、いろんな状況、背景をお持ちの方いらっしゃると思うんですが。はい。まあ、ほぼほぼないと思うんですよ、別に親子がただ会うっていうことに関してはね。はい、まあ、だからそこに関しては、ちゃんとね、しっかり再開させてあげないと、子供っていうのはやっぱね、大好きな親にずっと会えないっていう期間がね、長ければ長くなるほどやっぱり悪影響だし、そこは早く再開をさせてあげてほしいなっていうところですね。はい。はい。こういうご意見は受けたまわりましたので、まあ、あとその調停に関しても、はい、延期とか中止とかってなんか聞いてよく聞くんですよ、僕もそのね、当事者の人から。はい。だからその延期中止じゃなくてオンラインでできることもあるわけじゃないですか、今。法律上ですね、できることできないことがございますので、はい、そこは何とも言えないサインがいるのも、
何とも言えないんですか。法律上できるできないがありますので。でもあれですよね、なんか調停の時に相手がちょっと遠いからって言って電話で調停をやるみたいなことも聞いたことあるんですけど。調停記述ですか。いや、調停自体を電話とかでやってるっていう事例を聞いたことがあるんですけど、それができるんだったらオンラインでもできるんじゃないかって思ったんですよ。だからそこが まあ、できる範囲でね、できるんであれば、ちゃんとそのやってもらわないと、どんどんこの親子のね、断絶っていうのが、こう大きくなっていってしまうなって、思ったんですよ。具体的なご事情がその当事者の方にもございますでしょうから、はい、実際に事件を扱っているその事件の当事者の方から、はい、まあ、弁護士さんつけてらっしゃる方もいらっしゃるでしょうから、はい、代理人を通じてですね、はい、裁判所に具体的事情を申し上げていただけたらと思うんですけれども。ああ、なるほど。そのだからあれですよね、はい、調停をやっている裁判所で、そうですね、ってことですよね、はい、ここではなくて、はい、ここから個々の裁判官が決めることですので、はい、外からどうしようこうしようって言えないところがあるんですよ、裁判官の決めがございますので。あ、なので具体的なその事件の当事者からその事件の担当の裁判官に対していろいろとお伝えいただけると、と思うんですけれども、うん、そうした方が、まあ、こう変わることもある可能性があるみたいな。具体的にそうですね、判断しているのが裁判官になりますので、当該事件の。なるほどね、はい、なんかここから通達を出すみたいなことはないんですか、そういう。裁判官の判断になりますので、うん、そういったことについて、その裁判官の独立に抵触しますのでね。ああ、そうなんですね。こうしなければならないっていうのが、裁判官って法律に縛られますので、うん、最高裁からこうしろっていう話には縛られませんので、まあまあ、具体的な判断になると。こうしろってよりは、こういう問題があるから、こうしたらどうですかみたいな、そういったところ。これはコロナの影響で、はい、諸事情を考えて、できるものはできる、はい、できない、できない、なんですかね、人の移動を伴うものは気をつけなきゃいけないですよね、とか、うん、あとは、やるにしても、どういうその対策を取ってやるか、うん、っていうところのお知らせぐらいは、最高裁からもできるんですけれども、具体的に事件をどうしろっていうのはなかなか言えないところがございますので。まあそうですよね。それだと実際のその当事者の方から当該裁判官に対して、そのご事情とかを伝えていただければと。なるほど、ね、その事情を受けて、事情とコロナのその地域によって全く状況が違いますよね。そうですよね、はい、学校再開した都道府県もございますし、はい、そうでない都道府県もございますので、はい、その地域地域の状況を見て裁判官が最終的には判断しますので、はいはい、具体的な事件を扱うところに言っていただくのが一番かとは思うんですけれども。なるほど、よくわかりました、はい、分かりやすい説明ありがとうございます。いえ、とんでもないです。はい、わかりました。はい、ご意見よくわかりましたので、はい、ありがとうございます、はい、すみません、はいはい、ということで、コロナによって調停などの期日が中止延期されていたり、面会交流の取り決めが守られず子どもと会えなくなってしまっている方は、その地域の家庭裁判所の裁判官に本人が直接訴えかけることが有効だということです。ぜひ参考にしてください。子どものためにも親子がいつでも自由に会える社会になりますように。